これおしゃれさんが思っていたり7000円以下に買えるツボに刺さってます。そうですよね。こんにちは、スタイルハウス編集部です。今回はガシガシ使えるキャンバスバッグをご紹介したいと思います。今回は通勤バッグにもおすすめできるバッグを5つセレクトしました。お手頃のブランドを中心にセレクトしたので、どんなバッグが登場するか最後までぜひご覧ください。まずご紹介するのはアリーという韓国発のブランドのキャンバスバッグです。こちら実は7000円以下で買えるということで、すごくお求めやすいですよね。7000円以下には本当に見えないですよね、うん、本当にそうですね。しっかりしてますよね、はい、デザインも淡い色が好きな方にすごい刺さるデザインなんじゃないかなと思います。ツボ、はい、に刺さってそうですよね。作りを見ていきたいと思うんですが、こちらが2種類のストラップがついていまして、短いハンドルとあと肩にもかけられるような長いショルダーストラップがついています。外側にオープンポケットが1つ、あとは内側も結構仕切りが充実しております。こちらにポケットが1つと、こちら側にも1個2個とポケットがついています。外側は、キャンバス地でちょっとザラザラしてるような感じなんですが、内側のこの部分がちょっとコーティングがされているような素材になっているので、水とかにも強い素材になっているんじゃないかなと思います。汚れも目立ちにくそうですね。そうですね、お手入れもしやすそうです、はい、あとはこれ嬉しいなと思うポイントなんですけど、はい、この底鋲の代わりにレザーパッチがついています。なので、汚れにくいっていうのも一つ魅力かなと思います、はい、あとは別売りのインナーバッグもありまして、はい、一緒に買っても1万円以下になるので、物を整理整頓して入れたいという方はぜひチェックしてみてください、はい、では収納力をチェックしていきたいと思います。かなりたっぷり入りそうですよね。入りそうですね、期待大です。そうですね。では PC と A4 のファイルを入れていきます。問題なく入れられます。横幅も少し余裕がある感じですね。でペットボトルなんですが、こちらも縦に入れても問題ないです。じゃあ他のものも入れていきます。今たっぷり入れましたが、まだまだ物が入りそうかなと思います。街もありますので、例えばお弁当箱を持ち歩きたい方にもおすすめしたいです。実際に持ってみました。ハンドルで持つとこんな感じです。割と短めなので、一応肘にかけることはできるんですが、ニットとかだと難しいかもしれないですね。もう本当に軽いので、重い荷物を持つ方におすすめしたいなと思います。ショルダーですね、こちらは本当にぴったりの長さになっております。続いては大人気ロンシャンのこちらのバッグになります、はい、すごく可愛いですよね。本当に配色もすごく素敵だなと思います。このバッグなんですけれども、ル・プリアージュ・リプレイの今年の新作のバッグになります。国によって展開してる色が違うようでして、はい、こちらの色は日本公式のオンラインにはない色味になります、はい、そうなんですね。すごく素敵な色だなと思います。そうですね、なんかセンスのいい配色ですよね。本当ですね。こちらの素材なんですけれども、はい、いわゆる普通のキャンバスバッグとはちょっと違うんですが、ポリアミドキャンバスという素材を使っているので、コットンよりもすごく軽くて使いやすいバッグかなと思います。でこのバッグなんですけれども、このリボンの部分がすごく特徴的だなと思うんですが、この部分が調整できるので、この短い長さでハンドルでも持っていただけますし、ここを伸ばすとショルダーにもして持てるっていう 2way で楽しめるバッグになります。飾りだけじゃないんです。そうなんですね、実用的なんですね、はい、ちゃんと実用的ですごく素敵だなと思います。で中身なんですけれども、こちらスナップボタンで開けまして、中は本当にシンプルな作りになっています。街が結構ありますね。結構ありますね。本当に荷物もたくさん入れられそうです、うん、あとはこちら側に一つポケットがついているので、うん、ここに携帯とか入れても良さそうですね、はい、では収納力を見ていきたいと思います、はい、まずピシッと A4 の書類から入れていきたいと思います、はい、こんな感じでポリ入れることができました、うん、ぴったりぐらいですかね。そうですね。ペットボトルなんですけれども、横にして入れていただいても、縦にして入れていただいても大丈夫そうです、うんうん、はい、では他のものも入れていきます、はい、こんな感じでたっぷり荷物を入れることができました、はい、見た目以上に入りましたね。入りましたね、うん、この状態で締めてみたいと思います。
こんな感じでしっかりと締めることもできました、はい、実際に持ってみました。今このリボンを短くして持っているんですけれども、肘にかけてちょうどいい長さかなと思います。この状態で肩にかけるときつめなので、少し長くしてみたいと思います。ちょっとハンドルを長くしてみました。この状態ですと肩でも持っていただけそうです。カラフルでコーデのアクセントにもなるかなと思います。続いてご紹介するのがこちらのイヤクッチというイタリアのブランドです。最近これおしゃれさんが持っていたりとか雑誌でも取り上げられてたりしますよね、はいはい、結構見かけますよね。そうですよね、街中で割と見かけるブランドかなと思います、はい、こちらがソルベットというブランドを代表するシリーズになっていまして、すごく使いやすいデザインとなっております。でいろいろサイズ展開があるんですが、今回はちょうどいい M サイズをご用意しました。で素材がこちらがレザー使いになっているので、キャンバスって結構カジュアルになりがちだと思うんですけど、すごく大人っぽい素材感になっています、はい、で作りを見ていきたいんですが、ここがマグネット式のスナップボタンがついておりまして、中がジッパーのポケットが1つ と反対側にオープンポケットが1つついています。そこなんですが、こちらオールレザーになっています。実際に収納力をチェックしてみたいと思います。まずは PC ですけれども、こちら約13インチの PC で本当にジャストぴったり入る感じです。なので、まあ、薄い PC ケースだったら問題ないかなとは思うんですが、ちょっと厚みのあるものだと難しいかもしれません。そうですね、はい、本当にぴったりっていう感じですね。ジャストです、はい。A4 の書類も本当にぴったりで、ジャストで入れることができました、はい、他のものも入れていきます。今こんな感じで入れております。この状態で締めてみます。こちらマグネットタイプのスナップボタンなので、すごく留めやすいです。そして思ったよりも物が入りました。そうですね、はい、コンパクトな通勤バッグをお探しの方にはすごくおすすめしたいなと思います。実際に持ってみました。キャンバスの部分ちょっと落ち着いた色味なので、いろんなお洋服に合わせやすいんじゃないかなと思います。こちらのハンドルが手持ちで持つとこんな感じで、長すぎず短すぎずの長さとなっております。肘にかけても問題ありません。肩にかけるのは今私がスウェットを着ててギリギリな感じになります。続いてご紹介するのは、はい、J エスティナという韓国のブランドになります。 J エスティナのバッグ何回か以前も紹介してきたんですけれども、またちょっと違う雰囲気ですよね。これは大人っぽい雰囲気で、大人の女性の方もすごく使いやすいデザインなんじゃないかなと思うんですけれども、こちらがキャンバスとフェイクレザーを使っているので、カジュアルすぎない感じのデザインになっています。バッグの作りとしては、外側にオープンポケットがありまして、こちらもスナップボタンで開け閉めすることができます。あとはこちらもスナップボタンで開けると、中はこんな感じでガバッと開くような感じになっていまして、ジッパー付きのポケットが1つついています、はい、この部分にフラップがついているので、中の荷物が、まあ、見えづらいっていうのも嬉しいポイントかなと思います。では収納力を見ていきたいと思います、はい、まずパソコンと A4 サイズの書類なんですが、はい、こちらもジャストサイズで入るかなという感じで、はい、このフラップがあるので、はい、上から被せる形でちゃんとボタンも閉められそうです、はい、続いてペットボトルなんですが、縦でもちょうど入るかなという感じです、はい、そこにしても入れていただけそうです、はい、では他のものも入れていきます。こんな感じで荷物を入れてみました。こっちがあまり広くないので、上に荷物を積んで入れていくような形になるかなと思います。この状態で締めてみます。こんな感じで締めることはできました、実際に持ってみました。ハンドルが長いので、このまま持つと少し長めかなと思います。肘にかけると問題なく持っていただけます。肩にかけても余裕を持って持っていただけるので、どのシーズンでも比較的持ちやすいかなと思います。
続いてご紹介するのはロビンメイというブランドのバッグです。こちらが台湾発のブランドになっていまして、スタイルハウスの SNS でもたびたびバズってますよね。そうですね。値段がすごく手頃っていうのが魅力なのと、あと機能性にもすごく優れていまして、ポーチがついていたりとか、ポケットが多かったりとか、そういったバッグが多いブランドです。では作りを見ていきたいと思います。こちらが、マグネット式になっています。こんな感じで開くことができます。で中にはトリアージ可能なこの小さめのポーチがついております。そしてジッパー付きのポケットが1つと、反対側にオープンポケットが1つ、あとすごく嬉しいのがここにボトル用のポケットがついているので、ここにペットボトルを入れることができます。中で倒れたりしないのがすごく嬉しいですね。確かにそうですね。こういうところもすごく考えられてるなと思います。そして裏側はすごい可愛いロゴがついているのと、カードを入れるポケットがあるので、よく使う IC カードとかここに入れておくといいかなと思います。あとはショルダーストラップもついておりまして、こちらは取り外し可能となっております。収納力をチェックしていきます。まずはボトルのポケットなんですけれども、ちょっと通常のペットボトルのサイズだと物によっては入れるのが難しいので、ちょっと細めのマイボトルなんかを入れるのがいいかなと思います。今ちょっと細めのペットボトルを入れて、こんな感じです。他のものも入れていきます。長財布は横にするのは難しいんですが、縦ならすっぽりと入れられます。こんな感じでたっぷりと入れることができました。ガバッと開くので、その点は物の取り出しやすさ優れてると思います、はい、この状態で締めてみたいんですが、ここがマグネットになってるのですごく留めやすいです。結構嬉しいポイントですね。そうですね、パパチンと留められます。であとはこちらのバッグが裏にカードポケットがついているので、こちらにカードを入れてみます。割と横幅も余裕を持って入れることができました、実際に持ってみました。縦長の形をしているので、アイラインというか縦長にスタイルを見せてくれる効果もあるんじゃないかなと思います。肘にかけてみるとこんな感じです。付属のショルダーを使ってみようと思います。今ちょうど真ん中に設定をしています。肩にかけるとこんな感じです。この長さで斜め掛けにするとこうなります。ということで、今回は通勤などにも使いやすいガシガシ使えるバッグをご紹介しました。今回ご紹介したアイテムは概要欄にリンクが貼ってありますので、ぜひチェックしてみてください。この動画がいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録もぜひお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。